はい。じゃあ、今から前世鑑定始めていきます。よろしくお願はい。いします。お願いします。はい。じゃあ、見ていきます。はい。パッと出てきたのが、煙突があって、うん。暖炉があるお家に住んでるうん。女性なんですけど、うん。女性っていうか、おばあさんかな。うん。で、暖炉の前で、椅子に座って、のんびり本を読んだりとか、うん。しているような方なんですね。うん。うん。で、まあ、本読んだりとか、編み物したりとか、編み物、縫い物かな。こう、のんびりした時間を過ごすっていうのがすごく好きで、で、今までにいろんな経験をしてきてた方なので、その話をそこの暖炉の前で、孫だったりとか、親戚の集まってきたような子供たちにお話を聞かせていたりとかもしてるんですよ。うん。で、その話っていうのが、あるような、ないような、ちょっとこう不思議なお話みたいな。ちょっとこう現実離れしてるような話みたいな内容があったりして、いろんな本当に経験をしてて、普通にないような経験とか、冒険みたいなのも好きだったりとか、いろんなことをこう挑戦していくのも好きな方なので、そういうのをこうみんなに伝えていくのが好きっていう感じで、もうそれを楽しそうに話をしてるのを、みんなその話し方もうまいんでしょうね、きっと。みんなこう目をキラキラさせながら話聞いてるんですよ。で、そういう感じの映像が見えてきますね。うん。なので、うん。それが前世のおばあさんですね。で、マリコさんで、で、そこから今何を引き継いでいるのかって言ったら、うん、いろんなやっぱ経験をしてきて、それをやっぱ人に伝えているっていうのは同じなんですよね、今と。うん。で、あの、考え方っていうのが他の方たちとちょっと違ったりするので、枠が大きいんですよね、他の人よりも。ね。なので、他の人たちが考えてるこれはできるだろうっていうところじゃなくて、それ以上のところが、ね、それ以上のところにいつも目がいってるので、来たものっていうのが、枠が大きいものっていうのがたくさん舞い込んでくるんで、それをこうやっていたら、勝手に経験値が増えてきたりとか、勝手に、なんていうのかな、できるようになっていたりとかっていう、そういうのがもうどんどん勝手に来るっていうのが能力なんですよね。うん。すげえ。だからっていうか、それを楽しんでるからこそいろんなものがやってくるし、うん。で、いろんな人からも、なんていうの、尊敬されるっていうとちょっと違うの。この人だったらやってくれるだろうっていう期待値みたいなのも大きかったりするんですよね、みんなが。うん。でもそれっていうのも難なくこなしてしまうので、うん。さらに、あ、これだったらまた、のりこさんだったらできるでしょみたいな感じの、こう、嫌味とかではなくて、それがすんなりみんなに浸透していて、うん。いい意味での期待感みたいな、っていうのが、すごくみんな持ってるっていうのが、すごく強みなとこだと思います。え、すごいんですけど、私、夢っていうか、もうこれやること決まってるんですけど、こっから先、いろいろ経験を積んだ先に、まあ日本か、もしくは、まあ世界のどこかに平屋を建てて、で、そこに人が集まる。うん。で、そこで私の経験をシェアして何かしらのこう気づきを与えていくっていうのが、結構人生の後半の
うんうん。ゴールとしてもう設定してるんですよ。はい。で、まさに、うん。その、前世のその女性がされてるようなことはい。を、ほんまにしたいなと思って計画にも入れてるし、うん。で、ほんまに言われたように、うん。その、私ってその未経験とかでも、うん。なんかあなたの人生おもろいね。うん。一緒にやろうみたいな感じでやって、うん。で、それも、ほんまになんか、全然自慢とかじゃなくって、未経験でも絶対一発目か二発目には絶対成果出せるんですよ。まあ、セールスとかも、初めてやったの一発目でうん。決めるし、コーチングとかも初めて来たお客さんも一発目でお客さんになってくれるし、みたいな、なんか、で成果出るのめっちゃ早いんですよ。うん。うん。で、あ、なんかこういう人やったらやってくれそうみたいな。で、違う分野の仕事とかも、こうん。れもどうとか、これうん。もどうみたいな感じで仕事来るんですよ。はい。いや、やってみます、やってみます、みたいな感じで、どんどんできること広がっていくし、うん。うん。で、それが結構楽しいし、それが全部自分の経験になるから、それでさらに人にお話しできること増えるし、うん。で、また人の役に立って、みたいな、なんか、そのループなんですよ、今。はい。だから、あれみたいな。ちょうどさっき、そのセミナーやってたって言ってた時も、そういう話をしたんですけど、結局自分が楽しんで、うん。経験積めば、勝手に仕事って来るし、うん。なんかその、楽しむイコール、経験が増えるイコール、仕事が増えるっていうループに、うん。自分からこう乗っていけば、うん。勝手に楽しんでたら、お金もできて、時間もできてっていう、で、うん。人との輪も広がっていくっていう、そのループに入っていけるよね、みたいなうん。感じで言ってて。うん。で、考え方とかうん。も結構、その、常識外のこととかが結構多いみたいで、なんか考え方が、なんかちょっとぶっ飛んでるっていうか、うん。もうめっちゃ言われるから、なんかもう全部当てはまりすぎててやばいです。すごい。もうそこが他の人にはないすごいところですね。うん。いや、確かに。みんながそこができるっていうのは思わない方がいいですね。うーん。うん。もうそこが強みなので。うん。うん。はい。確かに。そういうのしてる人見たことないです。ないですね。うん。そうね。はい。じゃあ、なるそのほど。前世の方からなんかメッセージ聞いてみますね。はい。もうこのままで行くのが一番もちろんいいんですけど、うん、うん。なんかやっぱこれからいろいろ経験してくると、何かこう、くじけることっていうのかな、尊敬してた人だったりとかから、何かこう、言われる一言で、うん。傷つくことって、これから先、まあ近い将来か遠い将来かわかんないですけど、あるっていうような感じはするんですよね。うん、うん、うん。そう、でも、それっていうのは、なんか、そこからまた一歩上に行く時みたいなんですよ。うん、うん。うん。何かそうやってくじけそうになったことがもしあったとしたら、うん、さらに自分が上に行くんだっていうふうに、まあ、うん。思えば、なんてことなく、このうん、先も行けるよっていうことなので、うん。へえ。うん。なんかそこも楽しんでいっちゃったらいいですよっていう感じです。うーん。うん。なるほど。うん。なんかその尊敬している方の言葉って結構大事にされてると思うんですけど、ああ、そうかな。確かに。うん。なんかそういうところで、なんかちょっと思いもよらないことっていうのが起きる可能性が、へうん、え。あるかもしれないので、一応そんなことがあるかもしれないな、くらいに思っておいたら、うん、うん、うん。そう、心づもりっていうんですか？うん、うそういうのを持ってると、何にもなく過ごせるよっていう感じです。ん。へえ。それはそういうことがあるかもしれへんなって思ってるっていうのが大切なこと。そういうえーことがあったときに、うん。その乗り越え方として、まあこれ、レベルアップする一個手前やな、みたいな感じで捉えるあ、っていうこと。そんな感じです。うあ、ん。うん。なので、今の言葉を別に覚えてないくてよくて、
うん、うん。うん、でも何かあった時に、あ、そういえば言ってたなってうん、いうくらいに思い出すくらいでいいです。うん。うん。なるほど。うん。だから、頭のもう片隅の片隅に追いやっといていいです。今の言葉は。へえ、うん。なるほど。うん。持ってそうです。ない方がでも、いいので。うん。なんかね、怒った時に、そういうふうに捉えるのって大切ですよね。うん。いろんなことあるやろうけど。うん。うん。うん。なるほど。うん。なんか特に言うことないらしいので、言うことないんです。はい。あるとしたらっていう感じですね。えうん。そういうのってめっちゃ言うことあるよ、みたいな場合もあるんですか？あります。へえ。うん。まあでも、みんな前向きなことだったり、ちょっうんうん。と本人が引っかかってる部分だったりするんで。うんうん。うん。ああ、じゃあ今その前世から見ても、まあ引っかかりなく、別に今のまま楽しんだらいいよ、みたいなそんな感感じ。じです。へえ。なるほどな。はい。じゃあ、最後にね、もう一つ、うんう先生の方に聞いてみようと思うんですが、何聞いてみましょうか。ん。何がいいかな。うん。でもなんかね、これからどうしたらいいかって聞こうかなって思ったけど、なんかこのまま行ったらいいって言ってくれてるから、うん。ここは問題なさそうやけど。そうやうん。な。うん。なんか大切にした方がいいこととか、なんか、なんだろう。これは、なんかブラしたらあかんよみたいな考え方とか、なんかそういうのがあったら教えてほしいなって思います。はい。わかりました。聞いてみます。なんか、その時その時で、こう、譲れない思いってあると思うんですよね。うんうん。うん。で、えっと、それっていうのが、今の現時点での譲れないもの、思いだっうんたりとか。で、うん。これが5年後ってまたちょっと微妙に変わってきたりすると思うんですよね、経うん験によって。うんなので、その時その時のその譲れない思いとか気持ちっていうのを大切にしていくうん。っていうこと。うん。で、これが変わってもいいんだっていうふうに思うことと、うん。うん。で、それを大事にするっていうこと。うん。で、経験すればこれっていうのがいくらでも変わってくるので、うんうん。だからそれが変わるのが早かろうが長かろうが、そこも気にする必要はなくて、うん。その時その時これ大事、これ譲れないっていうものを大切にするっていうことをしていけば大丈夫だそうです。うん。で大切にするっていうのは、なんか自分の思いとして持っておくみたいな感じなのか、その、なんか人にもこうシェアしていくとか、これいいよとか、こういう、こういうのがいいよとかってシェアをしていくのが、うん。なんかどういう感じのイメージなんですイメージ、そうですね。シェアするっていうよりも、自分の軸みたいな感じで持ってるっていうことです。か？うん。なるほど。うん。例えば、人に対してはこういうふうな考え方をいつも持つとか、うんうんうん。それってこう人に言うことではないじゃないですか。うんうんうん。うん。そういう感じの自分の中の軸みたいなものです。ああ、なるほど。うん。ああ、確かに確かに。そういうのはありますね。うん。わかりました。うん。うん。まあ、このまま進んだらいい。好きに進んだらいいって感はい。じです。はい。そうですね。はい。じゃあ、ちょっと最後に感想をお伺いしたいなと思います。はい。ありがとうございまはい。した。いや、なんか、すごい自分が、こうなりたいなとか、こうしようとか、で決めてたことがまさに出てきたから、だから、
すごいなって単純に思ったし、なんかそれを、なんかその無意識やけど素直にそれをキャッチして、その方向に向かおうとしてたっうん。ていうのも、なんか、あ、間違ってなかったんやな、みたいな感じもしたし、うん、なんかこのまま行って、なんか最近本当に私が尊敬してる方から、もう自由にやったらいいよ、やりたいことやったらいいよって言われて、あそうなんや、みたいな。って思ってたところで、さらに前世からもそうやって言われたら、あ、もうほんまにやりたいようにやったらいいんやなって、まあ感謝とかね、忘れないとか、そういう冷静になるところはもちろんあるけど、ほんまに好きなようにやったらいいんやなっていうのを改めて思えたので、めちゃくちゃ嬉しかったし、なんか、こうん、聞けてよかったなって思います。よかったです。はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。